って4団体取るぞっていう気持ちではいるし、まあ自分でも取れる自信があるんで、まあ絶対今年中に取りたいなとは思ってます。去年11月日本人世界王者同士の統一戦でしました。底知れぬ実力。無限の可能性を秘めた王者は残す2本のベルト獲得へとまっすぐ向かうはずだった。本来であれば統一戦でやったんですが変更になりましたので、まあ、それに向かってこれから短い期間ですけれどもクリアするように進めていきたいと思います。話し合ってるけど多分間に合わないんで、今まで培ってきた知識を出す、まあ、そういう面では新たなチャレンジではある。最強を証明するまで走り続ける。たとえ相手が誰であろうと。多分より強い相手になったんで、見てる方はすごく面白い試合にはなると思います。アメリカ代表のトップアマからプロ転向、一階級上フライ級の若きプロスペクトが巡ってきたビッグチャンスを生かすか。 This is the chance that I have to prove myself and to show the world who I am。 後の世界王者中谷潤人と一つ屋根の下、夢に向かって走り続けてきた。 He would come over to live at Rudy's house。Junto knocks me down with a body shot. Junto got me into the sport of boxing. He's already been a champion. Now I'm next. 勝てる自信はあります。まあ誰が来ても勝つっていうのは宿命だと思うんで。まあそのフライのレベルが分かるんかなっていうのもあるし、階級上げるための道やったんかなとか、フライでの4団体も視野には入れていこうかなっていうのは思ってます。運命に導かれた2人、その先に何を見る。 WBC、 WBA 世界ライトフライ級タイトルマッチ、寺地拳四郎 VS アンソニー・オラスクワガー。Ladies and gentlemen, the time has come for the main event of the evening, the unified light heavy light flyweight championship of the world. And now please welcome the boxers as they make their way to the ring. First, here comes the challenger from Los Angeles, California, ranked the WBA number 4 light flyweight in the world. Here is Anthony Princesa.今夜のメインイベント、チャンピオン拳四郎は今夜どんなアメージングワールドを繰り出すのか。 WBC、WBA 世界ライトフライ級のタイトルマッチ、まずは挑戦者アメリカよりアンソニー・オラスクワガの入場です。 WBO 世界ライトフライ級チャンピオンのゴンサレスから代わり、10日前にこのタイトルマッチが決まったオラスクワガです。いつも陽気なメキシコ系アメリカ人、プロデビューからまだ3年目、今日がプロ6試合目という若武者に思わずチャンスは訪れました。おしゃれに気を使い、好きな色はピンクというお茶目な24歳、ついたあだ名はスペイン語でお姫様を意味するプリンセサ。しかしながらプロでの戦績は5戦5勝3 KO、 相手を一撃で仕留める破壊力を秘める、ケンシロウにとっては最も危険な挑戦者です。世界に衝撃を与えるシンデレラストーリーの幕開けとなるのか。チャレンジャーアンソニー・オラスクワガ、初めての世界タイトルマッチのリングに上がりました。
is the two-time world champion from Kyoto, Japan, and the current unified light flyweight champion of the world. Here comes the amazing boy, Kenshiro Terhaji. WBC と WBA 2つの団体の世界チャンピオン寺地拳四朗が有明アリーナに姿を現しました。ぴょんぴょんと跳ねて左右の手を振っています。自らをボクサーで日本と東洋太平洋のチャンピオンになったお父さんの久志さんが強い男になってほしいと名付けた拳四朗。父の願いを叶えボクシング世界チャンピオンになった拳四朗が WBC は2度目 WBA のベルトは最初の防衛戦に臨みます。いつものように強調とした表情で決勝の決戦の舞台に進みます。ただ対戦相手は10日前に変わりました。もともとのサウスポーでフットワークを使うタイプから右オーソドックススタイルのファイターという真逆の対戦相手になりました。ボクサーにとっては一大事。それでも拳四朗は自分はチャンピオン、誰の挑戦でも受けるんだと表情を変えることなくこの一戦への気持ちを語りました。どんなことにも動じない王者の自信を胸にリングに上がります。ボクシングに必要な要素全てを兼ね備えたパーフェクトチャンピオン寺地拳四朗。乗り越えてさらに強くさらなる高みへと駆け上がります。 WBC、WBA 世界ライトフライ級チャンピオン寺地拳四朗、威風堂々リングインです。United States, followed by the national anthem of Japan. これより両選手の栄誉をたたえ、両国国歌演奏のセレモニーを行います。ご来場の皆様、この有明アリーナ正面に掲揚されております両国国旗に向かいまして、ご起立そしてご脱帽をお願いいたします。まずはアメリカ合衆国国歌でございます。Thank you.
ご協力ありがとうございました。どうぞご着席ください。それでは JBC 日本ボクシングコミッション萩原実コミッショナーによりますコミッショナー宣言、ただいまから行われます WBA WBC 世界ライトフライ級タイトルマッチ、チャンピオン寺地健志郎対挑戦者アンソニー・オラスクワガの12回戦は昨日午後1時規定通り厳重なる身体検査と計量を行い、両選手ともすべてに的確でありましたので、私はこの試合を WBA WBC 世界ライトフライ級タイトルマッチと認定いたします。2023年4月8日一般財団法人日本ボクシングコミッションコミッショナー萩原実。Ladies and gentlemen, we welcome you to the Ariake Arena here in Tokyo, Japan for the featured attraction of the evening, brought to you by Tekken Promotions and Top Rank Incorporated. This bout is sanctioned by the WBC. The president is Mauricio Sulaiman, supervisor Dwayne Ford, along with the WBA, the president Gilberto Jesus Mendoza, supervisor Alan Kim, and the Japan Boxing Commission. The chairman is Minoru Hagiwara. Introducing to you our three judges scoring our main event from ringside. From Japan, Nobuto Ikehara. Also from Japan, Hisatoshi Miyazaki. And from the United States, David Sutherland. Introducing our referee in charge, he'll be giving instructions after the introductions. From the United States, Mark Nelson.Our fans, here we go with the main event of the evening, 12 rounds of boxing for the unified WBC and WBA light flyweight championship of the world. And now, ladies and gentlemen in attendance and boxing fans joining us around the world, live from Tokyo, Japan, wearing white trunks with gray trim, hailing from Kyoto, Japan. He weighed in at 107 and one quarter pounds, 48.6 kilograms, with an outstanding record of 20 wins, one loss, with 12 wins coming by way of knockout. Tonight, he is making his 13th world title appearance. Ladies and gentlemen, here is the longtime and acclaimed two-time world champion. Please welcome the current unified.WBC and WBA light flyweight champion of the world, introducing the amazing boy, Kenshiro Terachi. 試練を乗り越え防衛なるか。WBC WBA 世界ライトフライ級チャンピオン、寺地健志郎、日本。Tonight's challenger fighting out of the blue corner, wearing pink trunks with white trim, hailing from Los Angeles, California, in the United States. He weighed in at a trim and ready 107 pounds, 48.5 kilograms. He is undefeated in his young campaign in the ring with a record of 5 wins, no losses, 3 wins coming by way of knockout. Ranked the WBA number 4 light flyweight in the world, and tonight making his Japanese debut and his first attempt at a world title, ladies and gentlemen, please welcome the young, undefeated boxing phenom, introducing the challenger, Anthony Princesa.訪れたチャンスをつかみ取るか。 WBA 世界ライトフライ級4位アンソニー・オラスクワガアメリカ。さあ WBC と WBA 世界ライトフライ級2つのベルトをかけたタイトルマッチです。A clean championship fight. Obey my commands and protect yourself at all times. Touch gloves. Good luck. Good luck.
ミニマム級に次ぐボクシングでは2番目に軽い階級ライトフライ級。この試合も1ラウンド3分12ラウンドで争われます。さあ試練を乗り越えパーフェクトチャンピオンであり続けるか寺地健志郎。 WBC WBA 世界ライトフライ級のタイトルマッチが始まりました。白いトランクス黒いグローブ、画面の向こう側回り込んで左のジャブを放っていったのがチャンピオンの寺地健志郎です。さあ一方オーソドックススタイルピンクのトランクスです。こちらが挑戦者アメリカのオラスクワガ。リングの中央そのオラスクワガの周りをぴょんぴょんと跳ねるように、おっと左奥が飛んできた寺地健志郎です。さあ村田さん、はい、10日前に対戦相手が変わりました。健志郎にとっては試練になるかと思いますが。そうですね、サウスポーに対してずっと対策してたわけですから、はい、急にもう真逆の選手と言っていいこのオールスクエアになりましたので、はい、まあどこまでオーソドックスに対しての対策ができているのか。おっと右ストレートが入った。ただ見ている限りはこのジャブの使い方はもう全く問題ないですね。苦にしてないですね、はい、山中さん、はい、寺地健志郎は2ヶ月間サウスポートだけしかスパーリングをしてきませんでした、はい、ただこれ立ち上がり動きどうですか。いや非常にいいですよ、強口戦思い出しますよね。あそうですね、はい、寺地サイドの加藤トレーナーも基本的には強口戦でやってきたものが生きる戦いになる、そういう話をしていました。この出入りのジャブタイミングもいいですよね、はい、スピードもあるし左2つ伸ばしてきました。長谷川さん、健志郎にはどういう戦い期待されますか。やはりまあもう一番 全盛期と言ってもない過言ではないぐらいやっぱ強いので、はい、まあ、今日も圧倒したボクシングを見せるのか、もしくはこのオラスクワガがしっかり、まあ、短い時間でしたけど対策をしてくれば面白い試合になると思いますよ、はい。左ボディがどうだ、効いたのか。ガードを固めますオラスクワガ、パンチありますね。オラスクワガでした。まだあの戦績も5000ですけど、はい、もう左は強いですね。あと打ちながらスイッチをするんですよ、はい、ディフェンスもスイッチしたり一瞬なんですけど、そういうちょっとこううまさやりにくさを持ってますよ、ね、はい、ちょっと右が伸びてきた。逆ワンツーまともに今右から入ったんですか。そうですね、ノーモーションですね。そこから左を返してきました。ああいう感じがね、当たり出すとちょっとこう自信になってきて、はい、やりやすさを感じるんで、ね、精神的に優位になるんですよ。さあこれを受けて寺地健志郎、チャンピオンはどう動くか。健志郎選手はまだまだジャブで自分のペースを作る持っていく戦いです。右ストレート、ワンツータイミングも、ね、少しテンポずれてて反応しにくいんですよね。ケンシロウのワンツーですね。そうですね、あの左のジャブはどんな相手にも入る自信があるという天下無双の左ジャブです。今度は右から入ってワンツースリー、そしてボディーブローを合わせます。右を伸ばしてきましたオラスクワガ。さあ簡単な相手ではないということが分かったライトフライ級タイトルマッチ最初の第1ラウンド3分間でした。これはオラスクワガの右が伸びてきました。さらに長谷川さん左も合わせるという、逆ワンツーでしっかりこう狙っていってたのかな、わからないですけどいいタイミングでしたよね。村田さん、やりにくさのようなものは健志郎感じましたか。いやそれは感じないですね。そうですか、オラスクワガが強いんですよ。そうですか、いい選手で、ただもっと実はオラスクワガの方が前半強いので、はい、前半もっと寺地選手苦戦するかと思ったんですけど、そんな思ったことでもないです。ちゃんと巻き返しましたね。ちゃんと巻き返していて、もうペースつかみつつあると思うので。そうですか、やっぱり寺地強い、強さは感じますね。さあ中国の第2ラウンドの3分間が始まります。前半強いというオラスクワガに対して、ただすぐに左ジャブから主導権を握り返した寺地健志郎チャンピオン。このジャブも運動量がないと出せないので、はい、相当本当練習してるんですよ。走り込みもそうですけど、はい、相当スタミナがあるんですよね。2人は去年京口戦の前ですね、9月ぐらいになりますが、ロサンゼルスでスパーリングをした経験があります。4ラウンドから6ラウンド程度だったそうですが、足取りを振って
ってきます。山中さん、はい、オラスクワガのパンチの威力、はい、どう見ますか。いや手数はそんなに多くないんですけど、はい、時折ジャブのタイミングとか、フック、右のパンチもそうですけどパンチは強いですね、あまり攻めすぎないことですね。吉野選手も調子はいいですけど、はい、動きもいいんですけど、今のようなワンツーこう打ったと下がるというか、そうですね、気をつけないといけないんで、はい、このジャブでワンツー打つんですけど、実はジャブ当てずにツーだけ打ってる時もあったり、普通のワンツー打ったり、こんなにワンツーも変えてるんですよ。あの突然右から行ったりしますね。そうですね、あれ左のジャブがフェイントで入ってるんですか。そうなんですよ、ジャブを当てずにツー打ったり、ワンツーも投げる打ち方変えてるんですよね。現象選手多種多様な左のジャブ、ここは左ジャブ、まあ、最終的にはワンツーで倒すイメージなんだそうです。おっと今度はボディに持ってきた。古田さん、この辺ですね、ケンシロウ。いや、うまいですよ。そして右ストレート、上も下もめちゃくちゃ強いです。強い、うん、あのボディストレートも、まあ、右が飛んでいます。普通右のボディってそんなにダメージないパンチじゃないんですけど、はい、あのパンチはダメージになってますね。ワンツー、ちょっと古田さん右をもらいますが、ダメージはちょっと怖いタイミングでもらってはいますね。まあ、思いっきり振ってくるのでね、オラスクワガ強いパンチに見えますが、振ってきます。左ジャブが伸びてくる、近い距離から接近戦。いいコンビネーションですね、ケンシロウ選手。今離れた時だけではないという長谷川さん、強さをここのところの試合で見せてますね。コンビネーションのうまさもありますよね、はい、前回の京口戦もそうでしたし、その前の矢吹へのリベンジマッチもそうでした。左ジャブが伸びていきます。下がり出したらどんどんプレスかけてくる、はい、これは負けてからこういうスタイルもできるようになったんです、はい。初めてあの敗北から前にプレスをかけるスタイル。さあ相手に触らせないフットワーク、さらに圧力をかけてなぎ倒す強さも身にまとったチャンピオン、ケンシロウ。あと左ジャブでぐらついた。オラスクワガはダメージ若干顔面は膨張していますが手が出なくなってきました。いや、 やっぱりこのジャブもらい出すのに見てしまうんですよね、はい、で返さなあかんと思うとそれに合わせてくるので、相当嫌なんですよ。ワンツー飛んでくる、主導権は完全に右が入った。チャンピオンケンシロウが握りました。第2ラウンド、いや村田さん、はい、強いですね。いや強いです、素晴らしいボクシングしますね、本当に、まあ、はい、絶頂期と言っていいでしょうね。もう隙のないボクシングで、ただオルツカがもうやっぱり一発狙ってますので、そこで、はい、まあ特に序盤ですよね、はい、危ないかなってタイミングがあったんですけど、まあ、後半中盤から後半にかけてもうそれも修正して完璧にラウンドを支配しましたね、はい、いやー長谷川さん、はい、およそ2ヶ月間サウスポーとしかスパーリングをしてこなかったケンシロウが、10日前にこの右のオーソドックス、しかもファイターという対戦相手が変更になりました。そうです、まあ、僕も1回左から右に変わったことはあったんですけど、はい、まあ、逆だとしんどかったんですよ。あ、右から左に変わるんだったらしんどかったと思うんですけど、はい、右は今までたくさん試合をしてきているので、まだその点良かったのかなと思いますね。まさに長谷川さんと同じように、寺地はこの一戦に向けては今までの経験と知識、それで戦うしかないという話をしていました。さあ振ってくるオラスクワガ、来たぞ。このラウンドで一発で倒してやろうというオラスクワガに、これぐらい行かないと止まらないんで、そういうことですね。相手の足を止めたいですよね、ケンシロウ選手の。村田さん、ケンシロウはもらってますか、見切ってますか。そうですね、いや、完全には見切れてはいないですね、はい、いくつかもらってますね。やってきますね、オラスクワガ。10日前にこのタイトルマッチが決まりましたが、もともと4月15日、来週試合がある予定でした。ですからコンディションは全く問題なし。あと右、ケンシロウの右からボディブロー。それでもオラスクワが前に圧力をかける。オラスクワが来ますね、このラウンド。あのジャブを殺すためですね、これ。左ボディを伸ばしていきます。そうですね、このジャブを距離で潰さないとやっぱペース取られますからね、はい。まあ、ただまた下がり始めました。下がってはいけないというオラスクワがボディを少し嫌がっているか。オラスクワがの左の脇腹あたりが少し赤く青紫に腫れ上がって始めています。このケンシロウ選手の上下の内訳はオラスクワが嫌でしょうね。嫌ですか。困りますね、止められますね。パンチの強さも感じてるでしょうからね、ケンシロウ選手の右ストレート、
ガードはなんとかしていますが、その間をついてケンシロウ、右が伸びてきます。このラウンドも村田さん、オラスクワガーがペース変えようとしましたが、どうでしょう、徐々にケンシロウペースになってるでしょうか。そうですね、あ、左カウンター左、ケンシロウのカウンター左、ただまだ完全にペースを掴んだとは言えないですよね。言えませんか、はい、オラスクワガーももう一発で仕留めるんだという、これしかないという作戦できました。打たせながら前に出るスタイル、左が伸びてくる。ただケンシロウズも細かくはもらってるんでね、はい、少しずつですけどダメージが溜まってきますから。いいアッパー、今いいアッパーでしたね、表情を見るとまだ第3ラウンド余裕はあります。このジャブが出る限りは余裕あると思いますよ、はい、第1ラウンドからギアを上げて相手のスタミナを奪っていく、思考能力を奪っていく、そんな詰め将棋のようなボクシングがしたいという寺地です。右にあるカウンターの右でラウンを取りました寺地、離れてよし、前に出てよし、どんな相手からもダウンを奪えるボクサーになった寺地。さあこのラウンド残りは10秒、おお、左を返してきます。オラスクワガはなんとか耐えたいこのラウンド、レフリーがもういつ止めてもおかしくないような状況になって、ここで第3ラウンド終了。寺地健次郎がオラスクワガから第3ラウンドラウンを奪いました。長谷川さん来ましたね、ナイスタイミングでしたね。あ、まあ、このパンチも本当にダウンしててもおかしくないぐらいのもらい方ですよね。前に出たからまあダメージ殺せてよかったですけど、はい、これ山中さん打たせて打つという、はい、そうですね、ケンシロウ選手も本当にあの相手のオラスクワがパンチもありますけど、はい、勇敢にすごい攻めに行ってますよね。さあそしてこの試合はリングサイドに元 WBA 世界ライトフライ級チャンピオン、この階級の元チャンピオンです、具志堅用高さんにも加わっていただきました。具志堅さん、はいはい、ここまでご覧になっていかがでしょう。いやー、ケンシロウ強くなったね。強くなりましたね、今までの世界戦を見てきたんですけど今日一番いいね、はい、オラスクワガも具志堅さん強いですね。強いね、あのケンシロウ何が強い、何がいいかって言ったら左ですね、左がいい、左のリードからやっぱりパンチが生きていますね。さあそしてこのラウンドもオラスクワガもう乗るか反るか、打たせていきます、打たせて打つ、ケンシロウももらうが、村田さんどうでしょう、ケンシロウどう戦うか。ここオラスクワガからしたら勝負どころですよね、はい、まあ、これを乗り越えればケンシロウ選手チャンスくると思います。今もいいですね、あそこのボディを打たれるとアッパーでボディですね、今度は右アッパー、はい、右ストレート、あの冷静さって素晴らしいですね。止めます、オラスクワガの前進を止めて下がらせる、カウンターもよし、自分から行ってもいい、これが寺地ケンシロウというパーフェクトチャンピオンだ。はカウンターもある、だからこの距離はオーラスコアがもうチャンスありますからね、はい、ただ足元打ち合いますね、ケンシロウもやっぱあーともらったもん、ね、本来すごい気が強い選手なんでね。そうなんですね、あの京口戦の第5ラウンドで見せた気迫、右ストレート、あの時だけセコンドの声が聞こえなくなったそうです。今もあるいはセコンドの指示とは違う動きをしているかもしれません。しかし確実に勝ちに行くんではなく見せるボクシング、両者すごいペースでの、いやこれ強いね、すごいハイペースですね。オラスクワガも見事な戦いです。あの名トレーナールディ・エルナンデスが近い将来世界チャンピオンになる選手だと手塩にかけて育ててきた選手です。世界チャンピオンになるタイミングがほんの少し早くなった、ケンシロウを必ず倒してくれるだろう、そうルディは話しました。これは狙ってるのか、オラスクワガ下げられてるのか、山中さんどう見ました、まああのまあ、スタミナ的なところもあるでしょうね、ちょっと攻めすぎた感じはありますが、ケンシロウのスタミナは衰えず、そうそう、ただケンシロウの攻撃が止まらないんで、カウンター右を狙っていきます、オラスクワガ
3分間動き続けて、そして打ち続ける右のカウンターだ。森田さん、このケンシロウのボクシングすごいですね。素晴らしいですね。今もカウンター当てただけではなくて、その後くっついたらしっかりアッパーも入れて、はい、本当に相手に休む暇を与えないですよね、はい、回復する暇を与えないです。一気に伸びかかります。第3ラウンドにダウンを取って、なおケンシロウ前に出るスタイルで第4ラウンド終了。オラスクワガも見事、ケンシロウも見事、素晴らしい世界ライトフライ級タイトルマッチになっています。あ、カウンターで左のボディーブロー、今日は随所に長谷川さん、ケンシロウのボディーがいいところで出ています。いや、そうですね、まあ、上だけかなと思ったらしっかりボディ持ちますからね、はい、であとコンビネーションにもボディを混ぜますし、アッパーも混ぜますし、本当にこう隙がないボクサーですね。山中さん、また次のラウンドもオラスクワがラウンド序盤は前に出てくると思うんですが、序盤そうですね、初戦前には出てくると思いますね、はい、ケンシロウ選手も本当に気持ちよくと前に前に攻撃しながらも、はい、相手の攻撃を外してまたカウンターを狙えて、素晴らしいですよね、はい、動きは。ただまあ12ラウンドあるんで ね、 そうですね、どこかですケンシロウ選手も休むラウンドがあるので、そこがオラスクワガのチャンスになる、オラスクワガの本当にチャンスになる、まあ、そこまで持つか耐えれるかっていうのもあると思うんですけど、はい、さん、オラスクワガのダメージ、うわー、振ってきますね。どう見ますか？ダメージはもちろんあります、ありますか？もう顔面だけではなくてボディもダメージありますし、はい、かなりもういっぱいいっぱいの状況で戦ってますよ。ただそれでも立って腕を振ってくるという、そうです、その状況でも今みたいに狙ってるわけです、はい、それが彼の強いところです。あと右だ、左を返したが、オラスクワガの右も伸びてきました。それにテラジは左のカウンターを合わせました。素晴らしいボクサーです。うわー、左右サンドバックルに打ってくる。WBO の世界チャンピオンになった中谷純人とは若い頃からの友人なんだそうです。ルディ・エルナンデスの家で同じ部屋で寝食を共にしました。純人が先にチャンピオンになって次は自分だという思いがあります。足のステップリズムがね、やっぱりテンポを狂わすのでね、同じケンシロウですね、ペースを与えません。このラウンドは早めにガードを固め始めた。できるだけ触らせたいんですけどね、オラスカは、はい、触らせたい、はい、触らせないようにしたいんですけど、はい、空振りさせた方がスタミナはやっぱり削るので、はい、どっかに当たると打ってる方は楽なんですよ。そうなんですか。ロープを背負ったオラスクワガ、突きをかかる、カウンターを狙っているカオラスクワガ、左ジャブをその間に2発3発休むことなく打っていきますケンシロウ。右ストレート、うまいですね、タイミングも。隙間を入るような右ストレートは簡単に打ってますけど、ガードしてますけど、ね、はい、ガードの間入れてますので、本当に正確ですね、あの右ストレートっていうのは。あの村田さん、タイミングを変えることで相手は意表つかれるんですか？そう、タイミングだけではないと思いますね。やっぱりガードしてる間を入れるっていうその構築性、あの正確性というところですね、はい、オラスクワガもボディを返してきました。左ジャブに右を合わせたオラスクワガ、それでもケンシロウは左のジャブを止めません。ただオラスクワガも結構我慢して自分のボクシングに頑張って持っていこうとはしてますからね。ただただ殴られてるような感じではないですよ。そうですか。いろいろ考えながらやってます、はい、右をもらった後、どうしてもケンシロウ打った後のパンチに見えますが、まあ、そうですね、打った後なんですけど、でもなんかこう突破口を切り開こうとしてるんですね。そうですね。24歳メキシコ系アメリカ人、さあ千載一遇のチャンスに燃える24歳か、それとも103年マテラジケンシロウか。第5ラウンドまでが終了しました。ノックアウト勝利への時間は徐々に近づいているんでしょうか。あの2年前の矢吹戦に敗れて以降、離れて戦うボクシングからさらにこのように前に出て圧力をかけるスタイルも手に入れました。
これによって無敵の世界チャンピオンになった寺地です。旧スタイルと新スタイルをうまくミックスさせてますよね。今日もそういう戦い方ですね。本当に今一番強いじゃないですかね、はい。距離を取るよりも村田さん、はい、ある程度重心を落として圧力かけた方が相手のパンチをこう逃がすことができるという話をしていましたが、まあ、実際距離を取って浮いた状況で試合をやって矢吹選手に負けたというのがあるんですね。でそれを同じ形を踏まないためにそういったスタイルにしたんだと思いますね、はい。どちらでも戦えるというのが寺地の強さ。前に出てきます。このラウンドはオラスバーガーガードを固めて、どうしても山中さんガード、はい、あとガードを固めた後打ち返すような感じですね。オラスバーガーが そこはやっぱり常に狙っているんで、はい、あの距離になれば、うん、警戒はしないといけないですね、はい。常に坂田さん、打ち終わりの怖さというのはあるんですか？そうですね、まあ打ち終わりの怖さもあるんですけど、ただ、まあ、オラスクワガーがやっぱり勝負するのは接近戦だと思うので、はい、もうこの強引に行ってこの距離でやっぱり強いパンチを当てていくっていうのが大事だと思います、はい。中間距離だとこのジャブが飛んできますからね。そしてワンツー、村田さん、ケンシロウの距離感、戦い方というのには変化はあるでしょうか？ちょっとこのラウンドは休みのラウンドに出てる気がしますね。手が出てますか？少しちょっとボディ効いたかな。オラスクワガーボディを伸ばしていく、右ガードが下がった、しっかり上位打ち分けに行ってます。あと左をもらった、右からのワンツー、今日第1ラウンドにも入りました。オラスクワガー危ないっす、タイミングなんですよね。危なかったですね。行く、ここしかないとオラスクワガーが行く。世の中起こることには全て意味がある。今回自分に訪れたチャンス、こんなチャンスは二度とないかもしれない。だからどうしても取りたい世界のベルト。オラスクワがボディを返される、届かない右ストレート、そしてボディを返される。苦しいのか、あのね、ボディのダメージも溜まってますよね。相当あそこの左脇腹は今日の試合叩かれています。行きたいのにだけちょっと見てしまうてるところありますね、はい、オラスクワガー。いや、しかしこのスピリットは見事。いや、すごいカート気持ちですよ。ボディをあれだけ打たれ、ジャブをあれだけ打たれ、それでもガードを固めながら前に出ていきます。まだ全然わからないですからね、試合がどうなるのか。一発はありそうですね。オラスクワガー右が伸びてきます。確かに言われてみれば少し休んでいるようにも見えます、寺地健志郎。あっと右を、今危なかったですね。今の危ないタイミングでした。このラウンド何度か危ないシーンがあります。やはり村田さん、寺地から自分から行かないと危ないシーンというのは増えてくるんですかね？寺地もやっぱり小焼けのボクシングするのに体力を使っているということですね。ここまでですね、どうしても集中力切れるタイミングが出てきますよね、はい。右ストレート伸ばしていきます。オラスクワガの集中力も衰えず、ジャブの差し合いだ。ここで行き詰まる攻防、第6ラウンドが終了しました。さあ、寺地の表情です。この第6ラウンドには、あ、村田さん、このボディが何発も入りました。まあ、本当に左の脇腹赤くなってますし、なりましたね。相当ダメージは溜まってるはずなんですけど、はい、オラスクワガー絶対に諦めないというこの若さ、決意、そういったものを感じますね。村田さん、やっぱりアメリカにはこの24歳、絶対俺が世界を取るんだというハングリー精神の塊のような選手がゴロゴロいるんですよね。まあ、この後日本で寺地選手に勝ったとなれば、これから得られる未来が全く違いますからね。はい、大チャンスを迎えます。寺地を倒せばボクサーとしての格が上がり、ファイトマネーもたくさん入る、お金を稼げるボクサーになって苦労をかけた母親に家をプレゼントしたいんだそうです。24歳、オラスクワガ、さあこの若武者を止め倒すことはできるか。寺地健志郎、打ち合いだ、足を止めて打ち合う。本当に両者きついですね。健志郎も激しいですね。そこまでしなくていいのに。そうですね、本当にそこまでしないでいいのに。右をもらう、これは山中さん、ケンシロウの
闘争本能なんでしょうか。そうですね、強い気持ちですね。ボディの打ち合いだ。ボディ、この中でもしっかりと上下に打ち分けれていますからね、ケンシロウ選手は冷静ですね。オラスクワガが一発返すとケンシロウ2発3発。今度は上、右アッパーから、ボディブロー強烈、右も左、あの中のボディと外のボディ打ち分けてるんですよ、はい、ボディアッパーはね、その平均線のパスもありますね、外ボディ効きましたね、外ボディが効きましたね、ボディで終わらせるのか。ウラスクワガのガードが下がります。もう一度倒れてもおかしくない状況、ウラスクワガにも勝ちたい理由がある。10日前に決まったこの世界戦、オラスクワガのシンデレラストーリー、まだ終わらせるわけにはいきません。しかし赤コーナーにケンシロウが追い込んだ。ただここ冷静に見てますよ、オラスクワガ肩を狙っているのか、小さいパンチを見つかりします。ボディブロー左、オラスクワガも返している。いや、村田さん、ものすごい戦いです。僕は、ね、ここまで、ね、耐え切る外国の選手というのは初めて見ましたね。そうですか。日本人はこういう忍耐力強いんですけど、ここまで耐えている外国の選手というのは初めて見ました。しかもボディでね、これまた上も当たりやすくなりますよね、あれだけボディ入れられていると。両腕が入りました。ただ少し顎を引いてボディブロー徹底します。ケンシロウ相手の弱点を徹底してついていく。さあ、バットアッパーが返ってきた。ああ、いっぱいアッパーですね。この後チェックメイトはどういう一手を打つのか。ケンシロウ、しかしオラスクワガも必死の反抗だ。一発逆転を狙っている。ボディーブローでじわりじわりとケンシロウ、ただいいアッパー出ますよ。バットアッパーにアッパーもない。ケンシロウの表情が少し歪みました。まだわからない、この戦いはまだわかりません。 WBC、WBA2 つのベルトをかけたライトフライ級タイトルマッチ。いや、山中さん、はい、素晴らしい戦いになりました。いや、すごい、本当にあの精神的にも、オラスクワがすごいですね、はい、強いですね。 あれだけボディ効きながらもまた終盤に巻き返してパンチをあれだけ打つんですからね。村田さん、もう途中ダメかなというシーンがオラスクワガがありましたが、いや、もう諦めたかなと思ったんですけど、はい、ただ次のラウンド、寺地選手どう出てくるか楽しみですね。距離を取ってくるのか、それとも前に出てくるのか。やはり最後の、さっきのラウンドの最後で打ち合いでちょっと不利になってましたので、はい、この選択っていうのが一つ見どころですね。さあ、寺地健志郎ラウンド8、どういう戦いを第8ラウンド見せるか。軽いステップから、これから両者フルマラソン全速力で走っている状態ですからね。中間距離までどっちかがこう少し休むラウンドを作っていくとは思うんですけどね。これ村田さん、ジャブジャブで言っています。これは京口戦でも見せましたね、はい、ラッシュかけてバテた後にジャブジャブを突くことで自分は休んで相手を休ませないという作戦。あの京口戦の第5ラウンドの後ですね、はい、そうですね、その選択できたと思いますね、はい、田村さん、オラスクワガも休みたいんですかね。そうです、先ほどのラウンド あのボディのダメージと、後半に攻めた疲れもありますね、はい、これ長谷川さん、2人ともちょっと休みたいなっていうラウンドが重なる部分ってあるんですかね。そうですね、まあ、休みたいというかうまくごまかしながらポイントを稼ぎたいっていうんですかね、はい、ケンシロウのジャブ、とにかくジャブでいきます。その戦い方はやっぱケンシロウ選手得意なので、はい、まあ、ここは逆にオラスクワガが休ませないでいけたらいいんですけど、右からワンツー、やっぱボディのダメージ、上のダメージも溜まってますから、なかなかそれは難しいですよ、はい、圧力をかけますオラスクワガが。オラスクワガが下がった時に仕掛けていけという指示がジャッジ陣営は飛んでいます。
ただ前に出ます。ちょっとどっちかというとケンシロウの方はちょっと休みがちではやってますよ、ね、さあ下がった。ただ聞くとこういう風にもどんどん出る。下がった時だけ前に出る。ポイントの取り方のうまさもありますよね。そうなんですね。ケンシロウ選手内野すごいってもう足は絶対止まらないんで、はい、そういうところも相手も詰めにくいですよね。オラスクワが捕まえづらいということですね。このラウンドの戦い方、村田さん、ケンシロウここまでどうでしょう。いや素晴らしいボクシング展開してますけど、ここからラスト1分というのがちょっと見どころだなと。オラスクワがもう休みがちでしたからね。そうなんですね。ラスト1分になってくるとちょっとケンシロウ選手足止まりがちになるんですよ、こういうところ、はい、でいつもラウンドの最後にもらってくるところがあるんで、はい、ここオラスクワがからしたらここですよ、ね、飛び火ストレート。ここをちょっとチャンスとして攻めたいです、ね、しかもオラスクワがこのラウンド序盤は休んでいました。さあここからの1分間全てをぶつけてくる。受け止めるかケンシロウ。アウト、足が滑った。ちょうど水で濡れている赤コーナーのコーナーポストの下でした。スリップです。ランではありません。オラスクワはこれ前に出ながら休めてるラウンドにはやってますからね、はい、ケンシロウ選手がそんなに手を出してこない分、ただこれ確実にケンシロウポイントを取ってると思いますが、ここからの残り15秒で、あと左入ったぞ。形勢逆転はあるのか。一気に距離を詰めていく。チャンピオンを投げ倒しに行くオラスクワが足を止めて打ち合う。第8ラウンド終了です。どうでしょう、前半はアウトボクシングのケンシロウ、やはり後半最後の1分間で距離を詰めて破壊力のある左右のフックを振り回してきました。オラスクワが残すラウンドはあと4つ。的確にガードの隙から相手の顔面を捉えていきましたケンシロウ。ただ最後の1分間はやはり村田さん、そうですね、ここでやっぱり足がどうしても止まりがちなんですよ。これは疲れなんですよね。なのでラストの1分間ではもらいがちなので、ここはちょっと集中して戦いたいですね、はい、多分セコンドもラストの1分集中しろって言ってるんですね。出すとは思うんですけど、はい、さあリングサイド具志堅さん、はい、残すラウンドあと4つですが、どう展開予想されますか。いやこれからが勝負じゃないですかね。ボクシングはそういうものですか。はい、まだ今ケンシロウさんはリードしてますけど、まだまだ分からない最初のラウンドまで。そうですか、はい、元 WBA 世界ライトフライ級で13回の防衛という日本記録をお持ちの具志堅用高さんからの指摘です。残すラウンドあと4つ。いや本当にこれなかなか見れないほどいい試合ですよ、はい、ボディーブロー、ボディーブロー、足を止めて打ち合う気だ。チャンピオンにはチャンピオンの打ち合いだな。すごいですね、ケンシロウ選手も。オラスクワガの土俵で戦って、そして強さを証明してみせました。強い、これぞパーフェクトチャンピオン寺地ケンシロウ。第9ラウンド24歳の闘志をついにねじ伏せました。ただこのオラスクワが相手がケンシロウじゃなかったらチャンピオンになってますよ。しかも今のケンシロウじゃなければ、今のケンシロウじゃなければ世界チャンピオンの器ですよ。それぐらい村田さん、いい戦いでしたね。素晴らしい選手でしたね。それを見事に倒し切ったケンシロウ、やっぱり素晴らしいですね。山中さん、このラウンドの足を止めての打ち合いどう感じましたか。いやその前のラウンドで、オラスクワガもボディも効いてもう少し弱ったかなと思ったんですけど、そのラウンドもまた持ち返して、このラウンドまでも分からなかったんですけど、いやケンシロウのこの、まあ、気持ちと本当の強さっていうのを感じましたね、はい、仮に長谷川さん、相手の土俵で最後戦いました、はい、そして倒しました、まあ、倒しきるところももちろんですけど、やはり今も無敵状態ですよ。本当にケンシロウ状態です。ケンシロウですね、はい、あとはさラオウ出てこいという状況になりました。延期になったゴンサレスとの
3つの団体統一戦、さらに IBF のベルトは今南アフリカのノンティンガが持っています。2人が健闘を称え合います。このオルスカイラ以上に選手相手に健闘できるかもしれないと思いますね。後ろからオラスクワガにメダルが渡されました。長谷川さんはオラスクワガにはどんな印象を持ちましたか。いや、僕急遽こう世界戦がケンシロですか、急遽決まったのに、まあ、これだけの仕上がり、そして強い気持ち、僕は正直ファンになりました。はい、いや本当にあの村田君が言った通り、ケンシロじゃなかったら近いうち必ずチャンピオンになります。オラスクワガもこれで世界のボクシング界には名を上げる戦いだったかもしれないですね。間違いないですね。そうですね、評価を上げたんじゃないですか ね、うん、またこういう話が近く来るでしょう。その時はどうでしょう、山中さん、オラスクワガ頑張れっていう気持ちで見てしまいますね。はい、いやそうですね、本当に応援したくなるボクサーではありますよね。これボクシング皮肉なもので、こんなにいい試合したらね。